ます。はい、お願いします。お邪魔します。交際して成功賞、それとも成功賞して交際。成功賞して交際。すげえ。夢の国。ディズニーランド？ディズニーランドに来ました。入っちゃっていいんですか？カラオケダムくん。はい。ダム入ってるやん。はい、お願いします。はい、ここで受付するんですか？これもドライブするんですか？違うか。ウェルカム。なんかすごい形。ホテル夢の国カーテル。51号。そこ15。55ないよ。じゃあ使ってるのがどこでしょう？あ、そういうこと。これ受付行かなあかんの？55行ったらいいの？そうだけど。好き。まだちょっとね。すっげえ。